あなたがいつも通り慣れた道、ある時にふと気づくことはございませんか？あれ？こんな横道あったかな？好奇心に駆られ、その細い道を歩いていくと、今まで知らなかった風景が目の前に広がります。そこにあるのは、一軒のバー。名前は、裏のメトリア。あなたは恐る恐る、その店の扉を開きます。あ、いらっしゃいませ。カウンターの席でよろしいですか？ではこちらへ。ご注文をどうぞ。ゾディアックレコードラジオバー裏のメトリア。お客様、バー裏のメトリアへようこそ。こちらは現在進行中の企画、ゾディアックレコード黒の夢、同じくゾディアックレコード白い記憶に関する情報提供の場となっております。進行は当店のマスターであるライタが務めさせていただきます。よろしくお願いします。あれ、おかしいな。そろそろ来るはずなんだけどな。ライタさん、お疲れ様です。あっ、やっと来た。待ってましたよ。いらっしゃいませ。どうしたんですか今日は。打ち合わせ、打ち合わせ、お二人で打ち合わせですか。いつも長引くんですよ話が。あ、なるほどなるほど。今回もそんな感じでね、ここでまたなんか楽しい話聞かせていただけると。飲みながらね。そうで、何飲みます。前回はハイボール、カルアミルクジョッキーだったんですけども、もうちょっとバーらしいやつにしようかな。あ、なるほどなるほど。じゃあアメリカレモネード。アメリカレモネード、かしこまりました。バーらしいやつって何。バーらしいやつ。バーらしいやつ。あちらのお客様の実際のやつ。クシャクシャって作ってスーってこう。スーって渡されるやつ。ガシャーン。じゃあ逆にお任せで。お任せで。じゃあそうですね、バーの顔と言われるカクテルが一つございまして、まあといってもね、多分あ知ってるよ、聞いたことあるよ、飲んだことあるよって思うんですけども、ジントニック。ジントニック。何故ジントニック顔なんですか。あのですね、お店によってジンの量ですとか、ライムの要は搾り汁を入れるんですけども、これの量を変えるだけでガラッと変わるんです。飲み口とかね。確かに、なので当店オリジナルのジントニックをお楽しみくださいませ。あ、いいね、おしゃれだね。おしゃれだね。はい、そんなわけでですね、ご紹介します、はい、今回来てくださったのは月光ギルド団長月読み美琴さんと精一会の賢秀さんです。よろしくお願いします。お願いします。はい、それでは本日は僕たちがあなたをゾディアックレコードの世界へとお連れしましょう。裏のメトリア。お二人からはまた愉快な話を聞かせていただけると。ハードルが高い。ハードルが、ね、前回に団長に来ていただいて、はい、前回に賢秀さんが来ていただいて、それぞれゾディアックレコードの黒の夢、それと白い記憶についてのお話を聞かせていただいたんですけども、はい、今回ですね、そうだな、もう一回作品のお話を聞かせていただいてもいいんですけれども、はい、ちょっとそこから、まあ、外れるわけじゃないんですけどね、視点を変えてクリエイターとしてのお二人をちょっと聞いていきたいなって思うんですよね。楽しいね、その対談ね。わー、ね、濃くなりそうだな、ね、長くなりそうだな。まあいいぜ、どんとこい。じゃあそんなわけで、はい、クリエイターとしてお二人にお話を聞いていきたいと思います。はい、まずね、聞きたいのはですね、はい、物語を書くとき、はい、キャラクターに感情移入して書くのか、それともそのシーンを客観視して書くのかっていうのを聞きたいんですよね。はい、まあ、要はあの、なんだろう、例えば時には泣いてしまったり、怒りを覚えたり相手に、するのか、それともこいつは多分こう動くよな、ここの時にはこういう行動するよなっていう風に書くのか、視点ですよね。そこを聞いていきたいんですけども、
まず団長から聞きたいな。団長から、団長は昔からそうなんですけど、うんうん、一人称で物語を書くのがとても苦手で、うんうん、あんまり小説書くときもそうだし、まあ、脚本でなんか誰か主人公がいるってなったときも、はいはい、あんまりこの個人に感情移入をするってことがないんですよ。ないんだ。ないんですよ。そうすると客観視なのかな、まあ、三人称客観視っていうのがすごく多いっていうのと、うんうん、だいたい書くとあの、うん、群像劇になってしまうので、はいはいはい、誰か特定の人の視点っていうよりかは全方向から見た時のある時間軸っていうのを書き出すことが多くて、うんうん、本当にだからシーンで書く時にまず最初に映像で見えるんですね。お特定のシーンが浮かぶんですか頭に。なんかこう戦ってるところだったりとか特定のセリフを言ってるところだったりとか、うん、なんかこう映像でバッて見えるんですよ、はいはいはい、でこのシーンは一体何なんだろうっていうのも考えたりとか、うん、なぜそこに至ったのかとか、うん、彼らは誰なんだろうっていうのを考察していって、うん、後から設定をどんどん突き出していくっていうスタイルで、まあ、宮崎駿スタイルって書いてる有名な方出てきたぞ。すごいスタイルだ。実は一作目のラピスシンフォニー書いた時って、はい、主人公が二人いてどっちも男の子だったんですよ。イソラ君とユワン君っていう男の子で、うん、少年よ主人公であれっていうキャッチコピーでやってたんですけど、うんうん、実は最後の最後まで主人公二人に全然感情移入ができなくて、あら特に前半の前後半分けてて、はい、1章から3章までがイソラ、4章から6章が岩っていう感じだったんですけど、前半のイソラ君はもう本当にザ男の子みたいな、はいはい、お父さんに憧れてその仕事に就いたんだけど結局こうお父さんが行方不明になってしまって、はい、俺はどこに向かってるんだろうとか、じゃあいざこうお姫様から大冒険のチャンスをもらったっていう時に彼はその依頼を断ってしまう。え冒険出ないのみたいな、主人公であれって言ってたじゃんみたいなでもなんかこう彼が作中で言うには危険なところ、自分の親父が帰ってこなかったところに俺たちが行くのはまだ早いみたいな、仲間をそう危険にさらすっていうのは俺はできない、責任を負えないから行かない。ちょっと大人ですね。そう、なんかちょっと大人ぶってるんですよ。ぶってる、ぶってる。あ背伸びしたい年頃なのかなかと思ったら、やっぱこうお父さんとの夢をずっと捨てきれないでいる自分、一緒に冒険に出たかった親父とっていうのをずっと引きずってるっていうのがあって、全く理解できないと思ってたそうなんだよぶん投げだぞなんで冒険行かないのみたいな、逆になんかそう自分の意図とは違うことを登場人物がしだすので、うんうん、そういう意味でイライラするなんだ共感しないのにイライラするっていう自分が書き出してるキャラに振り回されてるよ。そういうこといつも振り回してるからやっぱこう客観なんだろうなってすごく思ってて、はあ、自分ではない人物を書いてるっていうのがすごくやっぱりあるから、うんうん、もう一人称が書けない何考えてるか分かんないんだもん、うーんえみたいな、なんで依頼断ったの、そういうところで苦労してるんだおかしい、第二章かんえみたいな自分のね意図通りに動いてくれない登場人物でこいつらみんなわがままだって書いてるの自分ちゃうなんかね創造主なのに全然なんか自由じゃないこの世の神様みたいなもんですね。もう人間ども勝手に進化して勝手なことしやがってみたいな。しとるんやろうと思いながら、でもなんかこうピンチの時は手を差し伸べてあげないといけないからそこはね。ここでちょっとこうお父さん助けてみたいな。回想シーン入れてあげようみたいななるんだけど。手のかかる息子みたいな感じ。息子みたいな感じで思って書いてます。ケシュさんの前のやつと一緒で親ですよやっぱり、ね。親だね。親目線、うん。親目線なんだね。っちゃいますね、でもそうやってね、こうなんか自分の意図通りに動いてくれないキャラクターっていうのもこう見ていくと、うん、まあ感情移入はできないかもしれないけど、
可愛いなとかやっぱり可愛いのすごいありますね、思いますよね。自分の作品の一番のファンは自分と思って、うん、そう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 、うん、この子もったいないな、この1回限りで終わらすのもったいないなってやっぱ思ったりしますもんね、うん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 、思うんですけど殺しちゃうんですよ前回も言ってた、推しは殺す方共感しかできないなんだろうな、自分が愛してるキャラだからこそ、うん、一個人と捉えてるところがすごくあって、彼だったらきっと殺しても許してくれるって思っちゃうんですよね。理解できるような辛い役割じゃないですか、主人公の前に立ちはだかって、うん、あえなく散っていくみたいな、まあそうね、メタ的に考えると、うん、まあ、自分が死ぬって分かって言ってるところはあるので、うんうん、でもきっと彼がね、多分死後ね、うん、会うことがあったとしたら許してくれるんじゃないかなっていう壮大になってくる、レベルが高いからこそみたいなところ。なるほど、信頼してるんですよキャラを、うん、客観視っていうとこからものすごいとこに行ったな都合のいいことを言うと一個人として頼っているというかすごい便利な言葉だなと思ったんだよね今でもまあ個人をね大事にする信頼してるっていうのはもういいと思います。キャラにそれができるってすごいなと思う。またねちょっと小説と脚本だと違うところがあるんですけど、一応本当に役者さんの力がすごく大きいところがあって、当て書きしてるのが多いっていうのもあるんですけど、その役者さんを信頼してるからこそやってくれるだろうなみたいなね書いちゃうことが多いです。自分はできるだけキャラクターの視点は持たないようにしようと思ってるのも、ね、意図的にやってるのもあります。キャラクターの視点は役者さんのもんだ。そうなんです、うん、役者さんがそこを担当するものだし、業界読んでどんな風景を見ててどう感じていたのかっていうのは、まあ、キャストが埋める部分なので、うんうん、自分はそこに踏み入ってはいけないじゃないけど、うんうん、収録までのお楽しみにしとこう。じゃあもうほんと大まかな性格だけ決めて、あとはもう役者さんに投げる。投げますね、うん、でまあもちろんこうシナリオがあるからそれ通りにキャラっていうのは動いていくんだけれども、うんうん、具体的なその心の変動だとかこうなんか例えば喋り方とかそういうところ、性格付けですよね、細かいところ。 それはもう役者さんにお任せする。そうなんです、まあ、なんで自分のカンパニーをあのオーケストラとかに例えることが多いんですけど、うん、音楽だったらうちはフリージャズだな。譜面はあるしコード進行もあるんだけど、まあそこはじゃあソロを頼んだよみたいなとか勝手にねセッションに入ってきちゃう、アドリブを入れてくる人もいて、もうその場限りのセッションが楽しめるっていうのはすごくあるので、もう脚本っていう記号を置いていくだけに徹してます。ジャズっていう例えがまた素敵ですよね。おしゃれな、とってもおしゃれ。ジャズね、まあ起源としてもすごく好きなんですよジャズ。言語を持たない人たちが、まあ、お互いの言葉が分かんないからって言って酒場に集まって音楽でつながる、奏でてたっていうのがジャズの起源だとするので、そういう意味で、まあ、アプローチ方法とか、なんかこう普段立ってるのが舞台なのか声優なのかっていうのがまた違ったりする。そうですね、フィールドの違う方々がこうぶつけ合うっていう意味で、それか、それを奏でるのがあそこに集まった面々か今回大家族ですからねだからもう本当シナリオ書くとき小説とは別で、シナリオっていうのであればもう本当に客観的な譜面記号でしかないっていうところに、まあ注力してますかね。なるほど、研修さんはどうです？あーなんかすごい聞いてて面白いなと思ったんですけど、うん、逆なんですよね。逆？僕は頭で勝手にキャラが喋るんですよ。おお、なんかなんて言うんでしょうね、まあ本当に見てる視点とかは第三者視点で見る時もあれば、うん、本当にそのキャラクターの目のまま見る時もあるんですけど、うん、でもやっぱり書いてて涙は流れるし、うん、嫌だって思うんですよね。あー、だからなんていうんですか、よくゲームでもしてるのって言われるような感じでキーボードを叩くんですよ。はいはいはい、急に止まって急に動き始めて、なんかゲームしてるのって言われるんですけど、そうではなくてもう本当に泣いてその場でキャラが足が止まった瞬間に手も止まるみたいな、一体になってる。そうなんですよ、キャラが憑依してる。そう、憑依してくるで、何重人格になるんだよそうなんですよ、だからなんかよく分かんなくなるんですよね自分が。で急にふっとこう集中が切れた瞬間に一回読み直すと、こんなもん書いたっけなって思う時がすごく多くて、
だからなんて言うんでしょうね、まあ、うちの台本とかは本当にセリフバーってきてナレーションがあってセリフバーってくるっていうスタイルなんですけど、うん、ナレーションがナレーションじゃないんですよね。お、もうなんて言うんでしょう、心の中みたいな、モノローグに近い。そうですね、もう本当に自分の独白みたいな感じで、うん、セリフがどんどん展開されていって、そこだけは後で考えるんですよ。後で。そうです。セリフだけバーって全部打ち込んだ後に、全部ナレーションは浮かんでこなくて、そこのナレーションは客観的に自分が思ったそのキャラクターの気持ちとか説明文を入れてあげるっていうのがメイン。そこはかろうじてこう客観的な。一回寝かせて冷静になってから。そうです。一回自分に戻してみたいな感じですね。そうするとやっぱあれですかね、こう書いている時の書いてるキャラクターって自分の性格が反映されたりします？はい、と僕は思うんですけど、うん、起因することはほとんど僕からっていうのは多いですね、やっぱり。僕がこういう体験をしたことが全然違う事柄として似てるように展開されるみたいなことは多くて、うん、よくイベントとかでどういう風に作ったんですかって言われて話すと、人生の切り売りをしてます。あそれはわかる。それはわかる。それは団長も一緒。切り売りしてる、なんか自分の人生かって言われたら多分自分ではないところからも切ってきてるんですけどまあまあまあ参考にしてるものっていうのはあると思うから、そうだとは思うんですけども、でも基本やっぱ自分の見聞の中からいろいろ切ってあってだろうし、自分のやっぱ思いとかそこで感じたところからやっぱ出てくるというか、全然気づかないうちになんかすごく影響の受けたアニメとか、こういうの好きですって言うと、だからこういう風に書いたんですねって言われて、そこで納得する時とか結構多いんですよね。ああ確かにそれでつながってるのかもとか思ったりして、なんかやってるんですけど、結構そうですね、自分の人生の切り売りしつつ、でもやっぱ行く方向性は全然自分が想像しないような世界に行くというか、一時期はものすごくみんな死に向かっていくというか、自分から死にに行くんですよ。みんな、なんかどうしたどうした、どうした、僕が殺してるわけじゃなくてキャラが勝手にこう死んでいくみたいなおかしいな。そうなんですよね。1回目でだって団長から聞いた話によると、はい、なんかわりかしハートフルなお話を書くのが得意っていうふうに聞いたんですけど、死ぬことによってハートフルになる方向が多い。複雑ハートフルな死って、愛する人が死んでしまったとか、あー悲恋だね。飲み汁みたいなやつやん。清掃でバンバン死んでいくんで、それはもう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 あっさりしますからね、ドラマティックじゃないゴミのようだみたいな。結構僕がびっくりした作品とかは、僕が朗読ステージの今5までやってるんですけど、はい、ボリューム1で書いた君の声が好きっていう作品が、うんうん、彼女がすでに死んでて電話がかかってくるっていうお話になるんですね。で切ない、セリフブワーって書いて一番最後にやっぱ女の子、私死んでるんだよ気づいてるって聞くんですけど、その時それを書いた瞬間、あそうかこの子死んでるんだって自分ですって思って、主人公のまんまね視点ですよこれ、でも涙が流しながらすごいバーって書いて、でも書き切った時に、なんかその書き切って自分はものすごい悲しいんですよ。あもう明日も無理、生きていけないわみたいな状態なんです主人公だ主人公だ、でもキャラクターは今日も一日頑張るかって言ってるんですよ。だから全然僕では想像もしないようなキャラクターが乗り越えた先があるというか、なんでそれで乗り越えたのかっていうのがやっぱり分かんなくて、自分でもう一回台本を書いたものを読み直して、あもしかしたらこういう視点で成長できたんじゃないかなっていうことを、まあ、ナレーションで付け加えて演者にお渡しするって感じですね。だからやっぱり、まあそのね、自分が書いたものを自分が一番楽しむっていうのが一番なんだろう、クリエイターとして楽しいことかなと思っていて、それがなんかまあスタイルになっちゃったのかなみたいな思いますね。自分がね、書いてて楽しくないもん誰が楽しいって思う。いや本当にその通りですそういうこともあるかもしれないけどでも基本的にだって、自分が書いてて楽しいものってやっぱ内容違ってきますよね、あんま楽しんでないで書いたものと比べると、やっぱこっちも好きってなるじゃんっていう、感情乗った方が好きってなりますもんね。まさにその通りですね。これさ、団長から賢秀さんに1個質問。書いてる時って楽しいです、書いてる時は楽しくないです
そう、書いてるときは苦しい、苦しい、死ぬぐらい、本当に死ぬって思う、何もなくなってしまったぐらいの、こいつええ加減ゴール地点に行けよって思いながら書いてるもん。書き切った瞬間が一番なんだろう、もう何もなくなったって感じがする、空っぽみたいな。切り売りっていうのはそうだなってのがあるから、でもなんか、でも不思議なことに読み直したりとか、本当にちょっと何かきっかけがあるだけで一瞬でそのなんかなくなった感じが元に戻ってくるというか、なんか一番元に戻ってくるなって、まあそれが一番楽しいなと思う瞬間が、演者さんが自分の思いもしないような読み方をしてくれた時とか、僕の中では卒業してたけどその人の中では卒業しきれない、でもどっちもあるストーリーって思った時に、まあ今回のゾディアックレコードみたいなパラレルワールドみたいな感じで楽しめる、それはすごくある。またね、一回こう一つ企画とかを終わらせて、で次の企画に移ってってなっても、前聞いたあれ良かったですってやっぱファンがつくじゃないですか、あれ言ってきてくれるのってものすごく嬉しいですよね。ものすごく嬉しいね、愛されてる、うちの子愛されてる、すごい愛されてて、ね、やっぱこの子を世に送り出して良かったって思うじゃないですか。思いますね。この間すごい嬉しいことがあって、人生で初めて自分の創作したキャラクターに対してバレンタインチョコをもらった。すごい、すげえ、うおーと思って。漫画とかでなんかジャンプとかでよく見る、ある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 。なんかしかもちょっと当日にお会いできたわけではなかったから、その物をもらったわけではないんですけど、あの本当はお渡し直接したかったんだけどしばらく会えないと思うのでって言って、チョコレートの写真をね LINE で送ってきてくれて、もうこういうのは作者冥利に尽きるというか、こういう瞬間にあの苦しかったり報われたと良かったなって思う。本当にそういう時めちゃめちゃ分かります、おーみたいな、ね、またあとあれでしょ、こう自分が書いたけども、ちょっと忘れちゃったっていうかね、そこまで力入れてないシーンとかもね覚えてないなっていうところに、なんかファンがついたりとかして、あのシーンで出てきたあの人が好きだったんですって言われて、そんなマニアだな、よく見てるなって、そういうのも嬉しいですもんね。一章しか出てませんけどねみたいな、隅々まで愛されてるってことようわかる。なんかそういうのを朗読ステージもよくあって、なんかやっぱり僕がなんかその一人称になってしまうからっていうのもあるんですけど、まあ、それもそのなんだろう、団長と真逆というか、群像劇にならないんですよね。しようと思ってもなんかそのなんだろう、人が一人見れる分は一人しかなんかキャパがないというか、なるほどね、そういう考えのもとで。そうなんですよ、なんか3人いて、でも結局喋るのは1対1、1対1になっちゃったりとかして、どうしても3人で喋るとかなかなか難しくて、でもそんな中でどうしてもあの物語を進めるために大事なキャラクターっていうのは出さなきゃいけなくて、ですね、それ大体もう自分として書いて出すんですけど、そのキャラがアンケートでわざわざ名前とか書いてないんですけど、あの他のメインキャラを全部あのピーって引いて、わざわざあの早くの名前もないんですよ、早くだから、あのなんか先輩とか書いて丸つけてくれる人がいてなんでそこが好きなのみたいな、確かにすごく重要なキャラだけど、でもそのキャラが好きなんですって言ってくれる人がいて、ちょっと深く聞いてみたいよね、そういうのって、なんでそこが好きなんですかって聞いたりとかしちゃうんですけど、まあ、そういうのもやっぱりこう作品っていうものを好きになってくれたのかなって思ったりして、嬉しいこと。そういうね、作品を書いていくにあたってどうやってお二人はアイデア得てるんですか。アイデア、ね、さっき切り売りって言ってましたけども、それもだって蓄積がないとね、あの切り取れるものがないじゃないですか。そういうのはどこから仕入れたりとか、主にこういうところを私は参考してるよとか見たりしてるよ、これが私にとっての影響力強いかなとか、そういうの、そういうものですね。僕とかはもう本当になんて言うんでしょう、曲ですね。わかる、それはわかる。なんかあのよくアニメとか作品を見て、そういうものをなんかこう湧きましょうみたいな感じ言われるんですけど、僕はそれは蓄積することはできるんですけど、それを見て書きたいって思わなくて、だいたいこう何かその時にハマってた曲とか、まあ、僕一番よくそれで反映されるのはボカロとかなんですけど、なんとなくこう拙いセリフとかがよく出てくるじゃないですか。はい、出てきますね。プロの方じゃない方が書いてるからこそリアリティが強いというか、分かりやすい言葉でできて、その一言で
一気に物語が展開頭の中でされてキャラクターも作成されて、うわ書きたいって思うのがよくありますね。結構演者とかには実はこの曲から来てるんですよとかお話しして、でその曲を聴いた瞬間に演者がもっと作品を面白くしてくれるってことはすごくよくありますね。あ、じゃあやっぱそのアイディアの元になったその曲を役者さんにはもう言っちゃうんですね。そうですね、言う時と言わない時あるんですけど、うん、例えばその演者さんがこの後の展開をもうすでにワクワクしてた時は絶対言わない。でもどうしよう分かんない難しいって言ってたら曲とか、あとはこういう作品からちょっとセリフ持ってきたりしたよとか話をして見てもらうんですよね。団長はどうやってアイディア得てます？アイディアを得るっていうよりかは、うん、作品を書く時ってもう一番は最初のインスピレーションなんですよ、うんうん、どこからとか何かとかっていうのもなく、もうささやくのよ私のゴーストとかじゃないけどまあこういう話を書いてってオーダーが来る時もあるし、うんうん、明確にそれが、まあ、ちょっとそういう声で聞こえる時もあれば、うん、なんかテレビとかを見ててこのワード何回か見るのみたいなこれはいい加減書けってことだな、共通ワードとかがねその事象として起こってきたりとかするので、ね、これは絶対書けって言われてるなみたいなことが、まあ、あって、で意外と団長のキャラとしてもその神様とお話ができるニコっていう設定でいつもツイッターとかもやってるので、うん、はい、スピリチュアルな人だと思われてるし思われてるしっていうのは、まあ、実際にスピリチュアルな力がないわけではないので、うんうん、そういうなんかこう絵を見た時に浮かぶこととか、うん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 、音楽を聴いて浮かぶこととかっていうのから、まあ、作ってることはあるんですけど、はい、意外と学術派なんですよいや別に別にそこを疑ったりはしないですけどなんかその全部インスピレーションで書いてると思われがちというか、あ、そういうことなのか、そう、プロがだからイメージで出てきたものをこう書いて積み合わせてるんだなって思われてるけど、うん、なんかこう最初のインスピレーションは確かにイメージとかインスピレーションで来たもの、うん、頭に浮かんだものをバッて書こうってなるんですけど、そこから先の肉付けのターンは結構文学的なその作品を読んだりとか映画をバーって見たりとか、もう自分の憧れてるクリエイターが過去に出した書籍とかもガーッて引っ張ってきて、あ、この時にこれに影響を受けてたからこれを書いたんだなとか、この背景にあるのは多分ベネチアのこういう文化だとか、歴史から何から全部掘り返してそれを肉付けで使うので、まあ、多分そこでなんかこういろいろ情報収集してるときに、あ、じゃあ次にこれ使おうかなとか。ああ、なるほどなるほど。またそこもちょっと違うかもしれない。芯になる部分は典型でもらってるってことなんですか。そうですね。典型で典型でもらって、でそれを書くのに必要な情報を、うん、あの探れと言われて、三次元上でひたすらアナライズして持ってこいって言われて、でそれを調べていくうちに、あ、ここ利用できるかもなっていうのはまた利用して。アナライズすることが多くて、うん、今回マフィアものってなった時にアニメから映画からいっぱい見たし、うん、じゃあアルカポネとかも調べたわけ、もういろいろ調べて、まあ、それこそヨーロッパのラスベガスって言われてるっていうので、うん、ラスベガスの起源からそれに関係する小説とか、あ、そこはそうなってて、あ、そういうマフィアがいてこう成り立ってたんだなみたいな、うん、書籍だったら本屋にすごくこもって、うん、詳しい人に聞きに行くとか、ここってどうなってたんですか、その延長が多分星読み師の2人に先生術についてだと思うんですけど、専門家にひたすら聞くっていうのが、そこからインスピレーションがまたあって書くってことが多いので、割と知識魔人というかあれ調べてたりね、人から話聞いてる瞬間が一番楽しかったりする、ね、結構冷静にこういろんな時代のいろんなものを見て、能力バトルものにもいろいろあるなとか、なんでこのタイミングでこれが流行ったのかな、時代背景とかもいろいろ加味して、なんかそうやって学術的なアナライズとか情報収集する中で、まあ向かいでるところでなんかやっぱ聞いてて逆だなと思うんですよ、ね、本当になんか本当になんだろう、時代で見てこう一巡してるような考え方、なんか一巡じゃないんですけど、周期ごとに作品で言うと周期ごとにキャラを殺したくなるんですなんだろう、だんだん殺してるものが好きになったりとか、だんだん逆になんかそれが一切そういうものに触れない、うん、もうなんか青春派みたいなものが好きになったりとか、うん、バッドエンドハッピーエンド、バッドエンドハッピーエンド、そうそう、そんな感じです、そんな感じです、はい、すごいそういうのがあって、まあ、もともとなんかあの僕グロ系っていうか、もう傷がつく系がダメなんですよ。あ、そうなんだ。そう、見るコープスパーティーとかダメだ。ダメなんですよ。なんでかっていうと、見ると痛くなるんですよ。
あー感じちゃうんだ。そうですよ、なんかもうちょっと、まあ、よく、アニメとかを見てて子供の頃あったのが、あのナルトとかブリーチってよく頬に傷ができて血が垂れるじゃないですか、はいはい、あれを見ると頬が痛くなるんです。もうあの程度でもうあれでダメなんだ。ダメなんだ。もうじゃあもうバイオハザードとかダメだ。そうなんですよ。そうです。でも単純に怖いのも嫌いなんで避けてきたんですけど、うん、でもなぜか僕進撃の巨人もサイコパスも見るんですよ。え、最たるものじゃないですか。そうなんですよ。だから見ててものすごく苦しくなるのに、うん、なんか見てその痛みを知りたくなるんですよ。え、M？違います。次は東京風だな。ああ、そうだな。しかもその痛みを感じた後に殺す側に感情移入しちゃうんです。ああ。で仕方ないって思っちゃうんですよ。うんうん。なんかそういうのがすごく一巡してきてて、うん、で大体そっちにハマってる時は大体作る作品は人を殺してて、そっちにハマってない時はどうにかこうにかこの人は生きる方法はないのかなって探しちゃうんですよね。大変だよ。本当に逆ですよね。賢秀君はこう自分の体験とか自分からこう作品っていうのにアプローチかけてて、もう団長逆で作品に追いつこうっていう方だから、外から情報引っ張ってきてこの作品に追いつこうっていうのでどんどん付け足して。あ、そういったことでですね、あのこう今まで書いてきた作品、あ、何でもいいんですけれども、はい、うん、自分の経験がそこに役立ったなっていう、あのわざわざこうそのためにこう調べたとかじゃなくて、うんうんうん、今までこれは関係ない日常生活とかですよ、はいはい、経験したことが実はあ、これ使えんじゃんとかって言って、うんうんうん、こうアイディアに反映されたことってないです。ありますね。めちゃくちゃあります、ね、なんかどういうこととか、ね、こう具体的に説明とかしていただけたりしますかね。ありすぎて、ありすぎてっていうのはある。そうですね、めちゃめちゃありすぎますけど、僕の場合は、うん、まあ、今朗読ステージで5までやってる作品って、はい、君がなんちゃら好きっていうシリーズなんですよ。はいはいはい。で、なんでか僕ずっとタイトルに君君って入れるようになってて、うん、最初はなんとなく別に卵は好きなわけじゃない。違います。そう近い。そういうわけじゃないですけど、うん、なんか最初からなんとなく揃えた方が綺麗だなって思ってたんですよ最初は。でもなんとなくその普通の朗読ステージ自体のタイトルをつける時にも君って入れるようになってきて、うん、僕はそれは誰を指しているんだろうと思った時に、うん、まあ、去年そのボリューム4やった時にやっと思い出したんですよ。自分の親友がいて、うん、その親友をずっと指して言ってたんだなって思ったんですよ。そしたら自分の書いた作品すべて思い返すと全部共通して素直っていうのがテーマだったんですよ。素直に言えればよかった、素直に言えないからこうなった、素直に言えるから幸せなんだっていうのをずっと書いてて、で僕がその親友から教えてもらったのは素直ってことだったんですよ。素直に友達になりたいって言えば友達になれるよってことを教えてもらったんですよね。からずっと何か嫌なことがあっても、まあ、素直に言えなかったからだろうとか、うんうん、いいことがあれば今例えば素直に褒めることができたからとか、うん、受け入れることができたからっていうのはすごく感じますね。なんでどの作品書いてても君って入れたら全部そういうことだなって今思えるようになって、まあ、共通して大きいこととしてはそれですね。なるほど。見つかりました。なんでしょうね、まあ、いっぱいあるんですけど、うん、自分自身がギルド作品戦ってばっかり、バトルボンばっかりもな、バトルボンばっかり、なんでそうなっちゃうんだろうって感じだった。なんで作者がそうです、ね、クエスチョンマーク浮かんでんだろう。でもやっぱバトルシーンはすごく定評があって、しかも、うん、なんだろうな、小説とかで書いたとしても結構バトルシーン、格闘シーンはすごく評価が高くて、なんでだろうなと思ったんですけど、小さい頃格闘というか護身術習ってた。あら、少林寺拳法ずっとやってて、うん、黒帯取って、あら、で市民大会で優勝したところでやめたっていう、経験があって、うんうん、その時の間合いとか呼吸とか、はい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 、なんかその緊迫感みたいなものが自分の肌で分かってるので、うん、なんかたまにあるんですけど音を入れる時に、うん、いやこの足音の数だと足りないとか、あリアリティ、なるほど、いやその間合いではいけないとか、よくあるんですよ、拳が届かないとか、そう、アニメの演出上仕方ないと思うんですよ。あ、それは、ね、仕方ないと思うんですけど、うん、なんかこう殴り合う時にいや顔近すぎるでしょ、拳が届く前に顔がいっちゃうねみたいな。アニメとかで上手に嘘がつけてれば全然文句はないんだけど、自分はそこに対してリアリティっていうのを置ける
のかなっていう経験から重視してるのはリアリティ、うん、っていうのと、うん、あとやっぱ実は、うん、お芝居とか歌とかダンスとかね、物を書くとかいろいろ経験をしてきてるけど、うん、どれから始めたのかなって考えた時に、うん、ダンスだったんですよね。ダンス、母が新体操クラブのコーチで、ーほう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 、ちっちゃい頃から音楽聴きながら踊るっていうのをずっとやってて、音楽もじゃないですか、だから、まあ、だから音楽も影響がすごくあるんですけど、一番は多分重心なんですよね。重心の移動っていうのを見るのがすごく、まあ、得意というか、で、まあ、キャラクターの重心が今どこにあるのかっていうのをすごく考えるし、自分が声で声優としてお芝居をするときもそうだし、そういうシーンを書くときもそうだし、重心のあり方で出す音違うよ。ああ確かに、こう上に吹っ飛ばされてる時の音と横に吹っ飛ばされてる時の音は違うし、踏み込んでる足とか回し蹴りだったら、まあ、どっちの軸なのかとかによってもまた違う、利き手とは反対の手でパンチをしてる時もまた違うだろうし、なんかその重心のあり方みたいなのがすごく物語の中にリアリティを出してるかなっていう気がします。それがそのバトルシーンに反映されてるからですね。なんかリアルっていうのはすごく言われるし、緊迫感、距離感、なんかものすごく丁寧に描写されるっていう風な評判がありますもんね。それは多分そういうとこから、そういうとこですよね。武器何持ってるかでだいぶかけ方も変わるので、やっぱ細かい設定を作るのはそういうところをやっぱ演者さんに感じてほしいっていうのがすごくあって、剣持ってんのか銃持ってんのかであなたの距離感も違うよっていう、だディレクションとかでもそこはすごく言いますね。刃渡りはどれぐらいなのかとか、まあ、振った時の重さどれぐらいなのかっていうのがすごく、まあ、ある考えるところなので、まあ、全部に脚本を書くところから演じるところからディレクションするところから全部生かされてると思います。掘り下げれば掘り下げるほど逆だなって思う。中心の移動はすごい考える。だから最新作撮った時も兵士が化け物から逃げるシーンで、一人こう女の人を抱えてる、あ、抱えながら走ってるっていうシーンを撮るのに、どうしてもその演者さんのね、まあ、ちょっと力量って言ったら違うんだけど、だけだと軽いなっていう気がしちゃう。なるほどね。実際に背負ってバイク前に立ってもらいますよ。この状態のおんぶした状態、一番わかりやすいやつだ、うん、マイク取ってもらって、やっぱそこのリアリティをすごく重視したりとか、ディレクションするときに、あの死に際のセリフを言わなきゃいけない役者さん、ちょっとあまりにもうーんって思ったので、最後の最後に、すいません、一回も呼吸しないでもらえますか、一回ブレス取ったらもう全部センテンス中、一回もブレス取らないで言ってくれって、本当にリアルに息ができないぐらいの、そこに近いところにこう役者さんを置いてもらって、でそこで声出してもらう、その方が何もしないよりかは ね近いだろうっていう、そういうのそうですね、その経験が一番格闘技のね、自分の、まあ、軸だったりするのかな、ダンスと格闘技、まあそうですね、人との間だとか重心っていう、そこがね、なるほど、反映されてる。日舞みたいなゆったりした動きもやったことあるし、あのバレエとかジャズみたいな結構筋肉で上げなきゃいけない動きも経験あるし、ヒップホップ、あの本当に瞬間的に力を抜いたり入れたり、全部一通り経験をしてて、何でもやってるな、何でも屋さんじゃないですか。確かに。よろず屋だね。そういう学校だったので、ジャズ、タップ、ヒップホップ、バレエは必修みたいな。まあ、やりたかったらコンテンポラリーとかできるみたいな感じだったので、やらせてもらったりとか、まあ、小さい頃から運動神経が良かったっていうのもあって、幼稚園の頃は平均台の上でスプリングができるっていう。怖い。すげえ。スーパーウーマンの。はあ。あ逆に前がいるチームが勝っちゃうから入るな、いじめとはまたちょっと違う、なんか違う、なんかちょっとはぶられるじゃないですけど、ドッジボールとかやると絶対最後まで残っちゃうから、チートすぎたんだね、チートプレイヤーすぎましたね、チートプレイヤーだったそれはちょっとこいつがいたら面白くないわってなるよね。もう話聞いてて、なんか結構やっぱりうちもなんか恋愛ものを書くんですけど、恋愛がいいよねって言われないんですよね。付き合えてよかったねとか、ハッピーエンドでよかったねっていうのもあんまり言われなくて、どっちかというとその、あの人が出会えてよかったねとか、本当に手をつなげてよかったねとか、
当にちょっとしたワンシーン、小さな幸せみたいな。そうですそうですそうです、はい、特に今うちで一番続いてる君笑顔っていう作品があるんですけど、まあ、ガラスの壁一枚隔てて、うん、ずっと触り合えない幼なじみが両思いだったって話なんですよ、うん、で女の子は外気に触れると死んでしまう、うん、で男の子はその外気に触れるきっかけを作ってしまったから、うん、まあ、責任を感じて通っているっていう2人なんですよね、うん、でやっぱりこうお客さんから言われるのは2人が女の子は絶対死んでしまうんですけど話すことができてよかったよねとか、あ、死ぬ間際まで一緒に入れてよかったよねとか、ほんのちょっとのことの幸せね、うん、あとは死んだ後にその主人公が、まあそのまあ、仮装する前に手を握れるシーンとかあるんですけど、うん、そのシーンで握れてよかったねとか言っていただけるんですよね、うん、結構自分も経験的にというか人と本当に簡単なことをして幸せだなって思うことが多いんですよ。なんか当たり前のことができない子たちが、まあ、自分の周りにはすごく多くて、あ、まあ、それこそ何ていうか学校に普通に通うことができないとか、あとはその先生に認めてもらえないがゆえにかわいそうな思いをしてた子が多かったりとか、なんか今ですら理解あるとは思うんですけど、よく僕が小学校の時とかは椅子に、椅子っていうか机にまっすぐ座りなさいって言われてたんですね。お、うんうん、なんかなんて言うんでしょう、ちょっと足を横に出しちゃダメだよって言うんです。あ、なんかお行儀とかそういうことなんですかね。そういうことです。なんか歌舞伎みたいな感じの文化だと思うんですけど、今のまた例えが歌舞伎斜めに向くみたいな歌舞伎みたいな、それちょっと取り入れてネタがそうですけど、なんか僕がその学校通ってた時はいたんですよ。やっぱりどうしても横を向かないとその先生の話が聞けない子がいて、うんうん、で強制されるがゆえにすごいストレスになっちゃってその場で吐いちゃう子とかいたんですね、うん、でもその子が先生に横を向いていいよって認められた瞬間ものすごい成績良くなったんですよ。なんかそういう本当にちっちゃいことで、まあ、変わってしまうことだったりダメになってしまうところをいっぱい見てきたのと、うん、あとよく表情が分かりやすいって言われるんですよ、うちの子供って。すごいあの顔が見えるとか、演者もすごく細かく今ここのシーンでこう涙が流れるって言ってくれたりとかするんですけど、なんか僕もともとすごく八方美人で、なんかその人の目線とかめちゃめちゃ気になっちゃうタイプ。あんま幸せになれないタイプ。そうなんですよそうなんですよ。でしかもなんか心理カウンセラーを目指してたので、余計に何だろう、もうその僕演出するときに必ず演者さんの顔を見ないんですよ。なんでかって顔を見ると気持ちが分かっちゃって言えなくなってしまうので、声だけを聞いてちょっときついことも言ったりとかするんですけど、もう八方美人具合がすごくてこう向き合うじゃないですか。ここら辺にシワが入る瞬間とか瞬きする回数とか数えちゃうそんなに人見てないかでもね、全然それを、ね、気にしなくていいんですけど、やっぱそれで感じて、あ、今ちょっと話つまんなかったかなと思うと話したい話も話さないで逃げたりするんですよね。結構僕その絵をなんか声の質とか、うん、あとはその目線の動かし方とか両方合わせて総合的に話して、なんかたまにだからこう思っててこうだってこうでしょって言うと、今何も喋ってねえのよく分かったみたいな言われるように怖いってなる。そうそうですそうです、逆に怖がられちゃうみたいななんでだからやっぱり作品にも表情というか、うん、そういうものは演者にこう伝わってるのかな、うん、でも逆に僕体を全然動かしてこなかったので、はい、そうなんですよ。だから重心の動かし方って言われてもパッと分かんないんですよね。そうなんですよ。その分顔に行くんだ。あ、そうです。その分顔に行きます。顔に行、ね、きます。ちょっと顔をおろそうかなと思って。なんだろうな、こう少年漫画のバトルシーンを描ける人と、はい、少女漫画のバトルシーン。確かに。ね、少女漫画のバトルシーンちょっと下手くそですよね、あれね。わかります。非常にわかります。非常にわかります。ね、あれだ、神風怪盗ジャンヌとか。ちょっと、あー、ぬるいかなみたいな。発号主義。やめて、あの作品好きなの。いや、もう好きですよ。ジャンヌ好きなの。好きなんだけど、なんかちょっと過去粒主義のキックがね、飛んでくる時もあります。毎回シンドバットがね、ちょっと大変で、かわいそうなんですよ。確かに、確かに。あとはすごく絵画が好きなので、うん、表情とかは結構絵画から持ってきたりとか、そういうのかなと思いますね。あとジョニー・デップさんがすごい好きなんで、キャラクターの動きが変な時多いんですよね、うんうん、変に手が上がってるとか、足がなんかつま先からついてるとか、うん、はあ、そんな作品をね、描くのに、はい、適した環境、理想の環境って2人ともあります？あ、こういう環境で描きたいな。理想の環境、うん、BGM がないとダメですね。あ、曲がないとダメ。確かに。
こうボカロとかって言ってたけど、うんうんうん、一切歌物は聴きたくないぐらいな感じで、あもう本当にインストみたいな、サウンドトラックばっか聴いてます。あそういうことなんだ。特にやっぱこう作品何か書こうと思うとまず架空のサントラ作るんですよ。あその作品に近しいシーンとか、ここにこの曲つけたらいいかなみたいな尺感、それはもうあの既存の曲とかをアニメとか映画とか集めて私のオリジナルサウンドトラックを作ってで作ってそれ流しながらそのシーンを描きたいので、音が集中して聴けるところだったり、まあ、そういうところで描くのが理想です。サウンドトラックを、まあ、無限に変えたらいいですよね。ダウンロードしようかなと思ってたらそのなんか iTunes スタイル出ないとか、あ、ね、確かに残念ですよね。そう、そういう時があるので、うん、自分がこれとかっていうのをすぐ変えたら理想の環境ですわ。なるほど。ケジュさんは？そうですね、音楽っていうところはすごく一緒かなと思っていて、うんうん、僕は理想の環境的には自分が思う頭の中にあるオーケストラの楽器が全部鳴らせて、あとそうですね、イヤホンとかヘッドホンとかスピーカーとか鳴らすものが全部決められる場所がいいです。なんて言えばいいんでしょうね、あの僕音楽を聴いてモカラとか聴いてそうわってなる時もあるんですけど、大体スピーカーかヘッドホンかイヤホンかで全部違うんですよね、うんうん、それは感じ方受け取り方ですか？そうです、両方とも全然違くて、あのカラオケとかで聴いたら全然だったのに、急にこうスピーカーとかで聴いたら細かい音まで聞こえて、あこういう意味があるのかもしれないって思ったら、急に弦楽器とかの弦をボロンってやりたくなったり、まあ実際にはできないんでパソコンでチェロの音ってどんな音だったっけなとか、うんうん、あとはそのピアノってそういうどういう音がもっと出せるのかなとか出すんですよね。そうすると頭の中に音楽が形成されて、で出来上がったテーマソングに従ってあのまあ耳を閉じて書き始めると、何にも音が出てないヘッドホンから音が聞こえるんですよ。あなんかそれなんかねちょっとだけ体験したことがある。あ本当ですか、うん、本当ですか。それでバーって書いていくとすごくノリに乗って、最後は誰の声も聞こえないその音だけ聞こえて、うん、その音とキャラの声だけである台本が書ける。うん、なんかあるものすごいいいノリがあった時にそれはある。うそうなんですよ。なるなる、そう大体その時めちゃくちゃノリがいいんです。ノリがいい。嘘かと思うくらいね指が走りますよね。そうなんですよ。何十時間もかけて今まで書いてたのに30分で全部終わっちゃったみたいなとかあるんで、二人とも音楽が必要。そうですね、まあ、聞き方とかそういうのはまあ違いはあれど、うん、音楽は必須なんだね。割と必須ありますね。本当に図書室とかにこもりたい。冬場のこたつみたいなね、うん、あの手伸ばせるところに何か欲しいみたいな、知識が欲しい、そこに知識が欲しい、専門家置いといて欲しいみたいな、寝転んだままにこう専門家も目の前に行って欲しいし、あでもそしたら逆にそこは違うと思うんですよね。へ夢を語る人が近くにいて欲しいんですよ。あなんか結構花言葉とかいろいろ調べるんですけど、大体花言葉とか石の言葉とかってそれを決めた人たちの思いが言葉に詰まるじゃないですか。この色でこういうなんか育て方をするからこういう花言葉とか、それを知りたいんですよね。それを知れた瞬間に一気に話がバーッとできるので、大体僕が作品書きたいなやりたいなって思う時によくって、誰かがこういう風になりたいとかこういう道をたどっていきたいっていう夢を聞いた瞬間に、夢を語る人がいたらすぐ書けますね。あー音楽と人物だ。夢じゃないけど、でもやっぱりこうキャストさんからもらってるものがすごく大きいので、なんかそのキャストさん逆だね、本当にこういうのどうですっていうのがキャストさんから、そうそう、それもあるんだけど、なんか賢秀くんどちらかというと未来に対する思いを聞いてるって言ってる、過去なんですよ。へぇ、過去を聞いてる、全然違うんだ。そこまで違う、ま、2つやん。2つ違う。ここでこうマイク、今こうマイクを真ん中にしてこうお二人ともね向かい合ってる感じで座ってるんですけども、ここマイクを境にこう黒と白で分かれてる。本当に雲ね。本当だ、雲ね。それっぽいしね。僕は両方着てるしね。本当だ。だからあの一作目ラピスシンフォニーに行った時に、主人公のお兄さんが二人いるんですけど、うん、次男の方かな、まあ、ライアーって役をやってた方が、まあ、原田さん、今回の作品にもボス役で出るんですけど、彼になぜ役者をやってるのかとか、なぜ始めたのかみたいな、ちょっとこうオーディションが終わって採用になった時かな、うん、聞いて、その時に辞める理由がないからやってますってお答えをいただいたんですね。もう結構それこそ40代でお年代っていう方なので、特に辞める理由がないから続けてます、
自分としてはその時すごく夢があったじゃないけど、でも素敵な考えだと、うん、こう目標みたいなのがガッてあって、それに向かうためにやってるんだみたいな感じだったから、その言葉を聞いてすごく力が抜けたところがあって、やめる理由がないからやるっていう、そのどこかに向かってるわけじゃなくてもあり続けていいんだなってすごく感じて、でそれをそのままキャラに喋らせようと思って、はい、時にそのお父さんが死んで家族が集まるっていう時にもお兄さんが出てくるんだけど、まあ、ちょっとこう俺はもう帰るぜって言って、ちょっと危険な、ね、ところに帰ろうとするので、なんか死んでもいいのかって言った時に、俺は死ぬ理由がないから生きてるだけだと、別にいつ死んでも構わねえよって言って出てっちゃうっていうシーンを作ったんです。かっこいい。その生き様とか過去から積み上げてきたスタンスみたいなのをそのままキャラに反映させて、それを聞いた時もすごい筆が対照的や。もう話せば話すほど逆ですね。逆だね。もうあのボリューム1とかボリューム2やってた時は、うん、僕あの脚本も演出も途中でやめようってずっと思ったんですよ。僕は面白いものを描けるには限界があるし、今ただたまたま周りに好きな人がいるだけだって思ってたんですよ、ずっとその時に。で、もう演者さんがこうやりたいんです、私はこういうことをやってきたんでやらせてくださいって言われて、でも全然あどうぞみたいな、これで終わるんです。だからずっとみんな死んでて、もう死んで悲しくなってさっさと終わりみたいな、人生これで終わりですみたいな作品ばっかだったんですね、1と2。でも2の時にあの声劇界を大きくしたいっていう人がいっぱい現れたんですよ。おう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 。声劇界のためにイラストを描きたい、音を作りたい。嬉しい。声劇界っていいところだよね、声劇界があるから私は変われたって言われたんですよ。みんな未来の展望を話してくれるんですよ。ってなった時になんか未来の柱がいっぱいできた気がして、それをまとめたいって思った次のボリューム3からハッピーエンドなんですよ。おお、あそのあたりからちゃんとこう見られる。そういうことか。なるほどね。それぞれがそうやって助けてくれる人が現れる。そうですね。まあ組織的にもそういうもんですもんね。しかも望んだ時じゃないっていうのが、まあ望んでたんでしょうけど、自分からなんだろうな、探したいってわけじゃない。そうなんですよ。ふっとした本当に打ち上げとか飲みの席とか、まあだからこれがノミニケーションなのかな、大事なのかなと思ったりもします。ちょっとだけこうゾディアックレコードについて触れていいですか。はい、そうですね。それで、それで助けていただける人たちが現れる、はい、まあスタッフでクリエイターさんとかね、はい、あの協力してくれる方たちですけども、はい、今回どのような方々が関わっているのかっていうのをちょっと教えていただきたいですね。そうですね、うん、関わってる人数だったら多分月光ギルド側の方がめちゃくちゃ多いと思いますよ。あれはねちょっとわーってなった。もう上げたら多分キリがないぐらい出てくると思いますよ。全員覚えられるからね。はい、正式な所属メンバーを取っていないっていうのがスタイルなので、正式所属は団長だけ、で毎回プロジェクトごとにガラッと組クリエイターもなんかこう演者さんも変えますよと、常連はいれど正式所属はいないっていうスタイルなので、今回はでも割とガラッとクリエイター側は変わってます。続投してる人ももちろん1作目からねずっとお付き合いになる方もいるんですけど、特にビジュアル面イラストは初めて組む方もいるし、過去に1回関わったんだけどちょっとその作品がボツになっちゃったので、正式にギルドの作品としてカウントされてないっていうのもあって、あ今回それがちょっとこうアニメ化原案の企画でボツになったので、改めてちゃんとメインビジュアルとしてお願いしたいんですって言って、関わってくださった方が尾形富夫さんっていう女性なんですけど、北海道に住んでる方で、あのサナンダ様のねメインビジュアル、ね、活動された初期からずっと付き合いはあったんですけど、まさか今フォロワー5万人ぐらいいて、神主になってしまって、すげー素晴らしい。ペンタブ液タブ買ったんですみたいな時、もうこれから毎日絵を描いていこうと思いますぐらいの時にちょっと知り合ってたりとかして、まあ、そのご縁から、まあ、違うねイノセントブルーっていう作品のキャラデザインで入ってもらったけど、それがちょっと公開には至ってないので、今回改めて組み直しましょうっていうのがあったりとか、別企画でずっといいなって思ってたイラストレーターさんに勇気を出してちょっと声をかけてみようと思ってメインのキャラクターデザインに入ってもらうことが決まったりとかして、ちょっとこうガラッと変わってますね。
声劇界の方では、はい、そういったこうなんかビジュアルとかキャラクターデザインっていうものってこうなんか誰かに依頼してたりとか、今回この人は描いてくれるとか、やっぱあるんですよね、はい、そうですね、うん、それこそ今話した感じでボリューム1とか2まではほぼ最初演者さんにずっと頼んでいたなんですけど、2から本当にそうやってあの声劇界のために描きたいって言ってくれる人が現れて、そこからその人にずっと頼んでて、うん、で元々は今回その人に頼む予定だったんですよ。元々そうです。元々からなんですけど、実際はその人が書くことではなくなって、うん、その人が紹介してくれた別の方と初めてお付き合いすることになって、うん、で、まあ、結構僕らって変な話、逆にクリエイターさんとか変えたくないんですよ、うん、僕が気に入った絵でずっとやっていきたいっていう思いが強くて、だから、まあ、やっぱり一人にかける負担っていうのは大きくなるんですけど、その分ものすごく使わせていただきたいっていうのがあって、うん、で今回じゃあゾディアックレコードにやるにあたってやろうってなった時に、まあ、どうしても手が回らないってなって、うんうん、じゃあ別の人にお願いしたいってなった時に、その人から紹介してくれたあのシハクロロさんっていう、もう僕もう実際にやっぱ会ったことなくて、まあ、その九州の方に住んでらっしゃるということで、まあ、会うこともなかなかできない方なんですよね。ものすごくやり取りをしててすごくやりやすい方で、うん、なんか僕が今まで結構なんでしょうね、闇のある絵が好きなんですよ黒が多いというか、なんて言えばいいんでしょうね、その描いてる人のタッチは柔らかいのに絵は黒いっていう、そういうのがすごく好きで、うん、もうフェイトとかすごい好きなんでなんかキャラ愛に満ちてるけどちょっと闇を抱えてるとか、まあ、すごく好きで、ただ、まあ、変な話ゾディアックレコードをやるってなった時に僕は白側なので、うん、できるだけ明るくしたいって思ってたんですね、だからちょっとあのいつも頼んでる方とはテイストが違う感じにしないとお願いしないといけないなって思ってた時に、ちょうどその別の方を紹介されて、めちゃくちゃ光のある絵を描く方なんですよ。光のある楽しみだね。もうすごく色も多くて、まあ、多いって言ったらおかしいかもしれないですけど、ものすごく輝いてるように見えるんですよね、言い方悪いですけど陰と陽で分かれたなって思うぐらい、まあ、僕はもともと陰側なんで、じゃあどっちが好きかって言われたら最終的には多分陰を選ぶと思うんですけど、それでも色使いはものすごく好きだったんですよ。でどうしても急にねゾディアックレコード大きい企画なので、うん、ちょっと一回試しに別のお仕事でお願いした時にすごく丁寧に手書きであの忘れなぐさを書いてくれたんですけど、はい、めちゃくちゃ気に入ったんですよその手書きが、はいはい、いろんなとこに使ってそれを、なので今回はその方に通常お願いしようと思ってた12体の、まあ、その12星座のキャラだけじゃなくて、プラス12人の、まあ、あの星座のアストラの化身たちも作って、でマスターも謎の少女も普通だったら僕らメインキャストしかイラスト入れないんですけど全部入れちゃおうと思って30体以上多分お願いしようと思っております。チラシも全部違う絵師さんがそれぞれ描いてくれると。そうです、ね、これ楽しみだな。新しい、しかも新しいっていうところはそこが共通してて面白いなと思って。そうですね、メインのキャラデザインの方は新しい方に入ってたので、ただそのアストラの方、今12星座デザインしようと思った時に、これはあのずっと組んでるというか、1作目の時にお願いをしたことぶきなみこちゃんっていう子がいるんですけど、はいはい、あの1作目でね、あの刀身っていう架空の神様が出てきてるんですけど、はい、そのイラストとか、あとまあアビスラズリっていう聖獣鳥のイラストとか、まあ、ちょっと造形絵師さんなので本業がイラストレーターではないんですけど、なるほど、造形の方をやってらっしゃる方にアストラデザインをお願いしてます。なんかそういうとこも逆で面白いですよね。何人かにお願いするスタイルで、こっちは一人にお願いするスタイルというか、行政ですいや本当はそっちの方がいいと思うんですよね。いやいやいや、いろんな人巻き込んでますいいと思います、とっても。で、あとはですね、はい、曲、うん、曲ね、オープニングとかね、あるじゃないですか。はい、うん、ね、これもう依頼してますよね、確かね。はい、ね、依頼をしております。もうね、うん、素敵な曲があのツイッターでね、素敵な曲とかね、はい、私のなんか意図を組んでくれたとかそういうことしかつぶやかれないんでちょいちょいあのこう進捗をね、報告すればと思って、まあね、ツイッターってまあ公のものだったりするので、はい、詳しくここまでとか言えないんですけども、で、どうです、こう聞いたんですよね、もちろん。今回こう
黒の夢と白い記憶でオープニングは同じメロディーにしようっていうのを決めてて、アレンジ違いにしてそれぞれのオープニングにしようと思ってるんですけど、まあうちが、上村大志さんっていう、1作目の2章のエンディングを書いてくれた方に作曲を依頼していて、その方が挙げてくれたメロディーをもとに白い記憶がもう作ってもらおうな感じなんですが、まあ、ゴリッゴリのアニソンになりました黒の方が黒はゴリッゴリのアニソンになった。すごいですね。2人ともジョジョラーだからダメだったそういう人に渡しちゃダメだなんかこうイントロの感じとか、こうサビ前のためとかこっからサビ来るぞっていう感じが欲しいんですって言ったら、まさしくその通りうん注文通りのものが来たんだ本当に注文、まだまだこれから足したり引いたりもいっぱいするし、あの生で楽器の演奏も入れるので、ギターとか生音に変わってったりとか、収録で音の厚みっていうのがどんどん出てくるんですけど、最初に本当にデモをいただいた時はちょっとこうアニソンはアニソンなんだけど、夕方5時くらいかなみたいなうちにしては明るすぎるんですよになってしまって、そこからいろいろこうやり取りをした時に、やっぱりこう黒の夢が終わって夜っていうテーマがすごく、まあイメージとしてはねそうでしょうね、だし、うん、エンディングはエンディングでもテーマが決まってたので、オープニングは対局にしたいというので、うん、視点はそのゾディアック12人の異能力者たち、彼らがこう運命に向かって抗っていく戦いのテーマなんですって言ってオーダーしたところ、まあすごく素敵な、まさしく戦いのテーマです。脳が上がってまいりました。エンディング決まってたって？決まりました。あ、決まりました。決まりました。もうデモもいただきます。そちらももうね当然ですけど聞いてみて、はい、こちらもね、ずっと M3 っていうイベントで、ジャケ買いを本当に衝動的にしたサークルさんがあって、それがお月様をテーマにした曲を書いてて、ジャケットがそういうね、素敵なお月様が書かれてたもので、で、ずっと一緒に何かやりたいですねっていう風に言ってた方に、本格的に今回の企画をお願いをしようと思って、まあ、ゲットーシャっていうところにお願いをしてて、そっちはもうエンディングテーマなので、戦いの間の休息っていうイメージで、こうみんなが戦って傷ついてるけど、ここで休ませてほしいって、安らぎをエンディングで与えてほしいんですっていうのと、プラス視点、歌詞の視点とかをマスターにしてほしいっていう、マスターその他の視点でみんなを見守って休息を与えてほしいんですっていうオーダーにすごく応えてくれてる。まだ歌詞は上がってきてないですけど、フルコーラスのデモが、まさしく聞くのは楽しみだよね。正解の方ではそうですね、今やっぱ聞いてて、またそれも逆だなと思うんですけど、こっちは今回音楽を頼むところは朗読ステージの3から、ワンオンワークスさんっていうところにお願いをしていて、結構なんて言うんでしょうね、楽器が多いところというか、本当にアニソンとかそういうものを作ってた場所ではなくて、結構まあ主にミュージカルとか、そっち系の音楽というか、ただ今まで全然お芝居に合わせて作ったことがなかったっていうところだったんですよ。でたまたまミュージカル俳優の方から、僕らが音楽を作るとこ探してますってお話ししたら、ご紹介していただいて、まだその時は株式じゃなかったんですよ。で一緒にやってて、今現在は株式会社としてやられてるんですけど、まあ本当に最初の、まあ、もらった時の音とか聞いた時は、もうディズニーとかジブリとか、うん、あっち系のイメージがすごく強くて、変な話、歌詞を乗せるというより音でもう世界観を伝えるというか、そういう感じのテイストだったんですね。なんですけど、やっぱり僕らはロックとか、バラードとか歌詞をゴリゴリに押したかったんですよ。なのでそこでなかなか交わったり交わらなかったりしてきた中で、今回、まあ、ボリューム5まで曲を作っていただいてるんですけど、今すごくうちと相性のいい場所というか、こっちがある意味お願いしたことに対して現実可能か不可能かっていう話じゃなくて、可能にするためにぶつかりましょうみたいな方なんですよ。熱いな。そうなんですよ。ロックだね。はい、こうやって書かれてると思うんですよ、歌詞を。
じゃあその歌詞に対して僕はこういうメロディーをつけたいんですけど、わざとこうだと入らないんでこういう文字にしたいんですけど、どういうこだわりがありますか、どういうシーンですかって聞いてくれるんですよ、うんうんうん、それを随時聞きながらどんな風に編集していこうか、どんな風に音を入れていこうかっていうことを一緒に考えてくれるところで、ね、そこもまたスタイル違うのかなと思うんですけど、うちは歌詞だけを発注するんですよ。で向こうがその歌詞を歌に合わせて変換して曲ごと送ってくれる。はい、なんで途中の出来上がってる音楽とかのデモとかは来ないんですね。なるほど、完成品だけど。完成したもの。そうですそうです。でピアノが送られてきて歌を練習して、でその歌レッスンとかをつけて、その具合にも合わせてまた楽器を足したり弾いたりして、だから結構僕らはレコーディング行く3日前とかにカンパケもらうとかなるほど、でも全然歌える状態でレコーディングさせていただいてってことが多いですね、うん、オープニングもエンディングもそのワンワークさんに担当してもらってるって、そこはやっぱ分けないで一緒のところにお願いしてて、だけどいつも僕らは作品の二面性を大事にしてるので、うん、オープニングとエンディングでは二面性を強く出して、うん、全然違うテイストでってことはいつもしてます。あね、やっぱりなおさらこう2つの作品を聴いてもらった方がいい。そうです ね, ね多分曲も全然違う曲になると思うね違うことになりそうですよね。楽しみじゃないですか。でもメロディーは一緒っていう ね, ねなんか面白さがすごいあると思うので、ね、コラボならではですよ。あ、そうだ、なんか団長挿入歌があるって聞いたんですけども、あ、そう、うちはちょっと挿入歌も作りたいなと思ってて、うん、あの、ま、マスターサナンダーが口ずさんでた懐かしいメロディーみたいな形で、うん、要所要所でこう登場人物たちが口ずさむように、うん、あとはリプライズでいろんな BGM に差し込んでいこうかなと思って挿入歌を用意する予定です。予定です、ですね、なるほど、俺も期待だな。俺も期待ですね。歌詞をあのいつもギルドでやる手法なんですけど、はいはい、これあのラピスの時からずっとやってて、日本語でまず歌詞を書くんですよ、うん、でそれを一回ローマ字変換してそれをバラッバラにアナグラムにするっていうのを今回もやろうかなと思って。おうん、じゃあ出来上がったそのアナグラムされてるから当然ですけど、歌詞に意味がない。そうですね、完全に音の発音の仕方も歌い手さんに任せちゃうので、1作目やった時は自分が4章のオープニングで歌ってた蛍の光なんですけど、それも、まあ、自分でその、まあ、作詞家さんが作詞してくれたやつをアナグラムにして、はいって渡されて、どうやって読むんですかみたいな意味のある言葉で来ないからね、どこでどうっておっとっとみたいになって、うん、まあ、収録する時に濃さを出したいっていうので、あの R だけ巻き舌にしてくれって、 L はそのまま発音してって言って、ちょっとこうイタリアとか歌い方に近いような形にしたりとか、うん、2作目3作目でも継続してちょっと蛍の光でずっと使ってるんですけど、それは全部歌詞、日本語の歌詞は変えて、またバラバラにして作ってるみたいな。今回さすがに多分ね、蛍の光ではないないんだ、ね、思うんですけど、でも、まあ、マスターがマスターなだけにちょっと宗教的な、うん、なんかこうメロディーになるのかもなっていうね。出来上がってからのお楽しみだ。それはクードメインになってるような、まあ、バッハとかね、賛美歌的なものからやったりもしれないし、いいですね、聞いてみたいな、早くね楽しみに、はい、そうしましたらですね、最後ですけども、はい、今後予定しているイベントについて、うん、予定している内容、これなんか告知とかでも言ってもらったとは思うんですけれども、はい、黒の夢の方はあの M3 で発表するその、そうですね、春の M3、4月28日にオープニング、まあ、プロローグに当たるある事件がまず一発目としてね、 それを音声ドラマでやります。で、インカイさんの方では、はい、そうですね、6月の方に朗読劇と一緒に CD を劇場販売からスタートして、うん、まあ、そこからは通信販売っていう感じですね、うん、はい、やっぱり朗読劇とこう連動させてる CD になるので、うん、朗読劇は結構6月で一回一括り終わるというか、うん、これどうやって続くんだろうみたいな形にして、12月に、まあ、次にある朗読劇でさらに面白く全然ガラッとテイストを変えていこうかなと。でもやっぱりこうバトルものとやっぱなんか病気ものというところで、うん、同じ感じで直すばっかりだと面白くないと思うので、うん、ちょっと6月と CD で直すところを終わりにして、うん、その後の展望を12月に一気に持っていくような形ですね。なるほどね。なん
かこのイベントについてこの導入した新しい試みって聞きたかったんですけども、はい、もうお二人が喋ってくださった内容がすでにね新しい試みをお互いにしてる、はい、うん、でも一個だけうちがあって、うん、新しい試みとして衣装をオリジナルで作るっていうのをしてるんですけど、今回もね、なんか役者さん全員推しなので衣装が似合ってないっていうのがすごい嫌だなと思って、まあ、持ち込んでいただいたりとかだとなんかこうやっぱ映えないと嫌だなと思ったので、骨格スタイルアドバイザーという方に依頼をして、それはあれですね、今回新しく関わってくださったあのスタッフ、そうですね、あの業界としても初めてですっていう風に言われたので、演劇界で初ですよ、うちが。わー素晴らしいかっこいい、先駆けだ、かっこいい、まあ、骨格スタイルっていうその、まあ、今まで服っていうのは自分のセンスで選ぶものだっていう風に認識されていたのに、自分のその骨格に合わせて理論で似合うを導き出せますよっていうものなんですよ。へー、でも大きく分けて3タイプある中から自分の得意な生地だったりとか、着る長さ、着丈だったりとか、またボディにぴったりな方がいいのか、ちょっとこうブカブカしてる方がいいのかみたいな、サイズ感とか、全部それで選べますって。かっこいいな。で今そういうなんかデパートさんとか、それこそユニクロみたいな、まあ、そういうところメーカーさんとかの方も企業研修でその資格を勉強してきてる。これって新しい、そうですね、新しい理論になるので。なるほど、じゃあもうこれからって感じのものですね。これからだから、まあ、そのアドバイザーさんにも言われたけど、これから先もしかしたらお洋服を買いに行くときに、自分は例えばこのストレートタイプなんですけど、ストレートタイプに似合うワイシャツってありますかって店員さんに聞いたら、これとこれとこれになりますみたいな、どんどんそういう風に時代がパーソナライズ、要は個人に合わせたっていうものが今変わってきてるので、そういうパーソナライズの時代だからこそ役者一人一人に合わせた衣装を作りたいっていうのをやって、ちょっと業界初をやってみました。いやいいですね。これからはね、自分を知る時代なんでしょうね。そうですね。個人に合わせてっていうので、いいですね。そういうふうにいいように見てもらいたいですもんね。そうですね。推しには恥ずかしい格好はさせられない。かっこいい。愛だ。プロデューサーのことですよ。腕ですよ。っていうのが、まあ、それが一番新しい試み、自分の中のトライかなっていうのは。そこにもね、注目して見ていただけたらと思いますよね。どういう衣装を着て、立ち姿がすごく映えるっていうのを目指したいね。まあ、初の試みなので成功するかどうかわからないけれど、いやでもやる人がいなかったらね、確かに確かに、その後の発展はないですから、僕らがやりましょう、やりましょう、ね、いいですね、という感じでございます。裏ものすごく話しましたね。夜も明けてまいりました。ね、本当でございますよ、ね。そんな感じでお届けしてきたグラスもいよいよ最後の一杯、そろそろ閉店のお時間となってまいりました。そうしましたらですね、次回お店に来ていただける方を紹介していただけたらと思いますが。そしたらですね、コラボしてる相手っていうことなんですけど、はいはい、星読み師、占い師の2人をご紹介しようかなと思います。お、ワクワク。まあ、あやとザッキーという言い方してますけど、まあ、東洋占星術が得意な、水木あや、人ことあやと、まあ、西洋占星術、本当に宇宙とか天体が大好きなザッキーくんが次回来るんじゃないかなと思うので、あ、楽しい会になりそうだ。もう楽しくお話しさせていただきます。はい、はいはい、それではこの次もバー裏のメトリアであなたにはゾディアックレコードの世界を堪能していただきましょう。本日はありがとうございました。また来てくださいね。